最高の景色です。なんか去年と違って人が多いですね。ご飯炊きます。いけてるっぽいんであげます。はい、じゃあご飯をちょっと味見してみましょうか。ちょっと炊きすぎたかも。こんな感じ。火強すぎたな。ちょっと固めです。じゃあ肉を焼いていきたいと思います。これなんやろ、米国産牛肉バラ味付き焼肉用。なんか人が多いからちょっと落ち着かへんな。話し声も聞こえて若干鬱陶しいな。味付け焼肉です。うまい。今日はですね、ご飯の上にこのマグロのハラミを乗せてマグロ丼にしたいと思います。ドンとちょっと見栄えよく。はい、味付け焼肉とマグロハラミ丼。サラダは先に食べました。あと2個もまだあるけどね、先これ食べよう。ちょっとこのご飯の固めが寿司シャリみたいな感じで、なんかいい感じマッチしてます。うまっ。やっぱ焚き火で焼く肉はうまいね。いいな、めっちゃ焼けんの早い。
燻製のアイス、燻製やってこんな美味しかった。超薄切り豚ロース切り落とし。あ、くっつくかも。鍋もん用やからめっちゃ薄い。焼けました。ちょっと固めかも。豚ロース薄切り。さっぱりしてて美味しい。後ろでギャーギャー騒いでたやつらはいつの間にか帰ってましたね。えらい静かになった。向こうの池の方にキャンプしてる人がおるっぽいんだけど、あともう一人向こうの奥の方でテント張ってたんで、一組おるって感じ。静かになりました。